皆さんお疲れ様です。今日も焚き火を楽しんでる、にわかです。ということでね、今日はね、このスノーピーク激似のパチモン、パチピークってことでね、パチピーク買ってね、これ2年ぐらいするのかな。今日初めてです。使うの新品です。使ってなかったんで、まあなんちゅうかな、ちょっと違うんじゃないかなと思って使ってなかったんですけど、何がね、これはね、いいです。食わず嫌いっていうかね、これはいいですね。もうすでにね、これ M サイズなんですよ。M サイズなんですけど、すでにもうにわかは L サイズがね、もう欲しくなりました。ですね、とにかくですね、なかなかいいです。まあ私的にはファイヤーグリルをさらに良くした感じの焚き火台っていうイメージですね。ファイヤーグリルの方も自分的にはね、こういう台を付属でつけて、使えるようにしてたんですが、じゃあ何がファイヤーグリルよりいいか。もうね、土台です。これ、安定感がいい。これがもうとにかく抜群。正直ね、ファイヤーグリルね、ちょっとあんまりね、地面の良くないとこ、キャンプ場とかならいいんだろうけど、河原とかね、あんまり土台が良くないところに行った時の四つ足で片側になんかこう重さが加わった時ね、もう正直ね、倒れるんじゃないかっていう心配はあります。倒れたことないけどね。だけどこれはね、これはいい、これはいいね、これはいい。本家のね、スノーピークが売れるわけで、これはよくできてる。本当に。今更お前何言ってんだって言われるだろうけど、いや、これ使わんと分かりませんね。このね、これもなんじゃこれと思ってたんだけど、でっかい薪とか入れるときもね、こうやるじゃないですか。結局ね、これ縦型になるからね、よく燃えるんですよ、こうすると。これね、こうやっとくとね、これがね、アホみたいに燃えます。燃えますってよく知らんけどね、おそらく。こうやってのは絶対燃えるはずだからさ。これはね、いい。本家には悪いけど、パチモンで十分だね。よくできてる。そう思います。今日はですね、日本酒飲んでますけどね、結構酔ってます。もう、これからね、ちょっとがっつり日本酒飲もうかと思います。それじゃあ、今日ね、ちょっと仕事終わったらね、仕事してる最中に河原に行こうかなと思ったんですよ、終わったら。ちょっと河原行って焚き火して、酒飲んでみたいな動画をね、撮ろうかななんて思ったんですけど、もうなんせね、にわか老人なんで、